森井優斗選手、松田信彦選手にはマックスバリュー取締株式会社代表取締役社長佐々木勉様よりサントリー缶コーヒーボス1年分で贈られます。ボス1年ぶりね、365万。ちょっとさ、今ちょっとね、今度おめでとうございます。今度と一緒に今度野球見に行くねって言われて。
オックスフォードの皆さん、大きな大きなパワーを選手たちに送っていただきましてありがとうございました。さあ、1日空いてホークスはあさってから仙台で大事な首位校の3連戦が待っています。そして夏休み最後で来週は火曜日からこのヤフオクドームで6連戦がございます。ぜひ選手たちにまたパワーを送ってください。そしてヤフオクドームで楽しんでいただきたいと思います。では最後はワンダーフォーコールで皆さんと一緒に締めたいと思いますよ。3、2、1、ワンダーフォーです。よろしいでしょうか。3、2、1。ありがとう。応援の皆さん、理事会をお願いしますお客様に次回ゲームをご案内です。次回福岡へ8月25日火曜日です。午後6時より福岡ソフトバンクホークス対埼玉西武ライオンズの試合を行います。皆様お誘いくださいのでどうぞご来場ください。